4화까지만 볼게요. 과연 이 제안을 받은 코아네는 얘도 공연을 하고 있구나. 둘이 이미 팀 짜서 하고 있었네. 여기 배드도그스야? 나쁜 개야, 나쁜 개? 아, 여긴 어떻게 그룹 이름이 나쁜 개냐? 고등학생인데 그냥 둘 다 잘하나 보네. 호야고? 아키토죠? 근데 아마 스세카 스토리 제가 한 거 지금까지 보신 분들 아시겠지만 아키토는 또 에나라는 누나가 있는데 에나도 사실 나왔었죠. 에나 동생이 아키토. 어느 연결돼 있어서 다른 세카이 그쪽 애들이랑. 아키토는 설정이 양아치예요. 그냥 공부 안 하고 싸움 잘하고 그런 설정이야. 아키토는. お前ら昔からそれ言ってるよな。けどまあ、あの夜を越えるってのはさすがに無謀だと思うぜ。 얘네도 그 밤이야 목표가? 근데 목표가 똑같아서 된 거구나. 얘네도 그날 밤을 넘어서는 게 목표네. まあまあ落ち着けよ。お前らがかなりできるってことは俺も知ってるさ。だがラッドウィーケンドには及ばねえよ。アキト。아 기대 다 있었어 얘네도. だからわかるだろう。あの夜は本当にすごかった。ケンさんもクルーもオーディエンスも全てが最高だった。今日のイベントの何十倍もな。分かってるよ。だからこうして腕磨いてんだろうが。そういやケンさんの娘もラッドウィーケンドを超えたいってずっと言ってるな。なんならお前ら組んでみたらどうだ？白石か。あいつは確かにできる。実力と覚悟があるなら俺は歓迎するさ。本当に実力と覚悟があるならな。私があんちゃんと？そう、今小羽も思わなかった？一緒に歌うとすっごく気持ちいいって。それはそうだったけど、でも私なんかがあんちゃんと一緒になんて。小羽、私なんかなんて言わないでよ。私小さい頃からイベントやこのお店でいろんな人の歌を聴いてきたよ。その中には歌の上手い人もたくさんいた。でも今日小羽と歌った瞬間が一番ドキドキした。だから 다들 그날을 뛰어넘는 걸 목표로. ドキドキした？私の歌に？私人前に立つと緊張しちゃうし、あんちゃんに迷惑かけちゃいそうだけど、変われるのかな？やってみてもいいのかな？うん、やろうよ。それに迷惑だっていっぱいかけていいし。 기회 좀 주면 어떠냐. お互い困った時は助け合う。 얘네는 그러면은 아빠 그 밴드를 넘어서기 전까지는 엔딩이 안 나오려나? 困ったら小羽が助けてよ。うちの父さんにね、そんな仲間がいたんだ。この町で出会った音楽仲間でずっと一緒に助け合って喧嘩して歌ってたんだって。引退の時、父さんその仲間と一緒にラッドウィーケンドってイベントをやったの。ラッドウィーケンド？うん、この辺は昔からアーティストが多くていろんなイベントをやってたんだけどね。その中でも最高にお客さんを沸かせるアーティストたちを集めて父さんたちがラッドウィーケンドってイベントを開いたの。みんな音楽ジャンルもバラバラだったんだ。でもどうしようもなく音楽が好きな人たちが集まって、そのイベントがすっごくかっこよかったの。ドキドキしっぱなしで息もできなくて、もう本当に心
が止まっちゃいそうなくらい。ドキドキ。 키도키 私も絶対にあんなイベントをやってみたいって思って父さんに。 자기애나 잘봐 そしたら 아빠가 뭐라 これ 그랬는데 はこの街で音楽を愛する仲間と出会えたあーイベントなんだ。絶対に自分一人じゃできなかったって。 음악을 사랑하는 동료가 있기 때문에 私もここでそんな仲間に出会いたいって思ったの。それでその仲間と最高のイベントを作る。それが私の夢。あんちゃんってやっぱりかっこいい。自分で夢を見つけてまっすぐ進んでて、私やっぱりちょっと熱くなっちゃった。返事はいつでもいいからさ。もしも私とやってもいいって思ってくれたらやってみたい。 오 야땜이 역시 호환에도 음악에 관심이 そのイ 있었다. ベントやってみたい。あんちゃんと一緒にやってみたい。 좋아요. 本当に？じゃあ一緒に歌ってくれるの？どこまでできるかはわからないけど頑張ってみる。ありがとう。 호환에도 음악에 어느 정도 관심이 있었던 거임. やるって言ったけど 근데 성격이 소심하니까 ちょっと怖いなって感じるし、でもなんだろう、すごくドキドキする。あんちゃんと一緒に歌っていけるなんて。 가게에 손님 근데 그 손님이 이제 걔네일 것 같죠? ごめん、ちょっと待っててね。 그렇죠. 아키토랑 토우야. 근데 얘네도 같은 목표거든 사실. アキトとトウヤか。こんにちは白石さん。今日もお邪魔するね。いらっしゃい。いつも来てくれてありがとね。じゃあ注文はいつもの。あれ、そっちの子は見ない顔だね。ちょっと怖そうな感じの人たちだな。でもあんちゃんの知り合いみたいだし、そんなことないよね。俺は東雲明人。よろしくね。こっちは相棒の青柳東也。はじめまして、あずさわ小羽です。敬語は使わなくていい。この二人は私と同じ上高の1年なんだよ。二人とも父さんのファンなんだ。バッドドッグスって名前で歌ってるから、近くの箱でやる前とか後とかたまにうちに寄ってくるの。白石さんともこの店とも中学の頃からの付き合いだね。中学ってことは中学の頃からイベントに？すごい。出るだけならそんなにすごくないよ。誰でも出られるからね。そういえば白石さん、いい加減仲間は見つかった？そろそろ誰かと組んだ方がいいんじゃない？本気でラッドウィーケンド越えを目指すんならさ。いいタイミングで聞いてくれるじゃん。実は見つかったんだ。しかもついさっき。さっき？それってもしかして。そう、小羽が私の相棒。今日一緒に歌ってみて分かったの。白石さんがそう言うってことはかなり歌えるのかな。 활동하진 않았죠 얘. あずさわさん、 사실 활동을 한 건 아니라서 아즈사와는. いえ、まだイベントに出たことが 그치. なくて。 근데 그냥 아니 딱 한 큐에 듣고 안 했다고 하는 게 그냥 재능이지. 그쵸? 근데 イベントの経験ないんだ。それで 그냥 한번 불러봐라 시킨 건데 へえ。 뭐지? 人前だってきっとすぐ慣れるって。 그쵸. 아직 남들 앞에 서는 게 무서우니까 지금 이러는 거지. 絶対負けないよ。じゃあさ、ちょっと提案なんだけど、 어? 二人ともイベントに出てみない？ 이벤트에 나오라고? 갑자기? 이벤트 제안? 과연 이 둘은 이벤트를 성공적으로 할 수 있을까요? 자, 그럼